この童貞。俺を探してたのか。ああ、ここの匂い、お前の匂い、安全、すごくいい。星、海、風車アスター、お前と一緒にこの家にいる。楽しい。行こう。ここには新鮮で面白くて見たことのないものがたくさんあるし、でも食材は足りないかな。きっと満足のいく料理を作ってみせるよ。食材同士の組み合わせを変えればどんな味だって作り出せる。だから私の考えた料理もいろいろと試せると思うんだ。それでね、試食後にあなたの感想を聞かせてくれたら嬉しく。やったいくぞ。
風の導くままに。ああ、ここはとても快適だ。空気が新鮮で、心身ともにリラックスできる環境だからな。それに、とても静かで落ち着いて仕事ができる。ありがとう。そのことは心に刻んでおこう。あら、いつここに来たの？少しぼーっとしていたわ。あら、私を気にかけてくれてるの？かわい子ちゃん。お姉さん、心が癒されるわ。安心して、ここは気に入ってるわよ。そんなのないわよ。私がここを気に入ってるのは、かわい子ちゃんが自分で建てたからなの。それなのに、私が隣でいろいろ言ったら、あなたのやる気を削いでしまうじゃない。そんなことしたくないわ。